とっても優しい個性じゃないか。体感した感じで分かった。体が戻り続けるスピード。じゃあそれ以上のスピードで常に大怪我し続けていたら、ワン・フォー・オール・フル・ガウル 100%！ エイちゃん、力を貸してくれるかい。エリの価値もわからんガキに利用できる代物じゃない。出久くん、強。そのこいつの対局を見ようとしない。俺が崩すのはこの世界、その構造そのものだ。目の前の小さな正義だけの感情論だけのヒーロー気取りが俺の邪魔をするな。前の小さな女の子一人救えないで。みんなを助けるヒーローに。私は見た。千咲が逃亡に成功し、緑谷が命を落とす。それが私の見た変えようのない未来。私は見ていないこんな未来を。